皆さん、こんにちは、こんばんは。いつもは菓子屋には負けられないでアシスタント MC をやっています、リーです。はい、今回も久しぶりになりましたが、番外編動画やっていきたいと思います。今回のテーマは中途採用センターバック大募集ということで、なんでセンターバックなのかというとこからお話ししますと、まあ我々はね、いつも柏には負けられないというチャンネル名でジェフユナイテッド市原千葉を応援してるわけなんですよ。まあなかなかね、ジェフを見ない方、 J2 を見ない方にとっては、今ね、なんでジェフでセンターバックなのかというところで繋がらない方もいるかと思うんですが、まあね、センターバックをね、とっても必要としているフォーメーションにもかかわらず、センターバック登録4人しかいないと、ちょっとこれ夏まで持つの、シーズン持つのと、ちょっとね、最近ヒヤヒヤしております。まあ現在ね、ジェフのまあその固定化されている3バック誰なのかというところからね、ちょっと語っていきたいと思うんですが、はい、こちらの3選手になります。まあベテラン鈴木大輔選手、まあ浦和レッズからね来てくれて、まあもう本当にフル出場してくれています。まあそして2年目ですね、チャンミンギ選手、まあとってもいい選手ですね。本当にまあ天皇杯ではね、頭で得点決めてくれたり、ボランチに入ってね、プレーしてくれたりと、本当にマルチな活躍できる選手です。そして今年はね、クロスも光ります。岡野純選手。まあいい選手ですね。とっても身長も高くって体も張れるし、まあ前線にね、しっかり走れて攻めることもできる。まあそんな3人と。まあサブで荒井貴選手っていうね、元名古屋の、まあ選手がいるんですけども、その4人で回してると。これはでもちょっと、まあ、一人ね、カードが出てしまう。一人ね、累積で出場できなくなってしまうとか、怪我がもしかしたらあるかもしれないと。で、まあ、天皇杯もね、まあ、ありがたいことに大宮戦勝ちまして、7月以降も天皇杯試合ありますというところで、まあ、ちょっとセンターバック、ジェフこれから絶対必要になってくるんじゃないかということで、まあね、ジェフ目線でちょっと見ていきたいと思います。では早速一人目いきたいと思います。一人目はコンサドーレ札幌の柳隆弘選手です。はい、まあこちらね、去年はベガルタ仙台でプレーしておりまして、一昨年はね、まあ J2 のモンテリオ山形で、まあね、しっかりと試合に出て活躍したイメージある方いるかと思います。まあ今季はまあ札幌ね、まあかなりセンターバック結構熱いんで、まあ天皇杯であったり、まあ途中出場でまあなかなかね、長い時間出るっていうことはない。そんな状況にいます。で、まあ若手選手、まだね、24歳なんですけども、岡村選手、まあ群馬からね、加入した岡村選手であったり、まあ田中選手ら、本当にまあ若手でスタメンも張るような選手いっぱいいるんですね。まあかなりこれからも、レギュラー争い、もう激戦が必須となっております。で、まあコンサドーレ、まあ上位、なかなかね、崩せないところではありますが、まあ降格、県内が近かったながらも、どんどん勝ちを積み重ねていって、だんだんね、上り調子になってきています。っていうところでね、現在でもなかなか試合に出れてないというところで、柳選手、ちょっとね、救いの手を差し伸べてくれないかなというところでちょっと上げてみました。まあ J2 でもね、一昨年ですが活躍した実績があるということで、結構補強ポイントとしても上がりやすいのかなと。ただまあこの選手、札幌のサポーターからしたらね、本当にね、期待が大きい選手なんですよ。っていうところでちょっと手放すのはと思うかもしれませんが、まあ、柳選手の活躍をね、ちょっと期待して、まあ、レンタルで出すっていう手もね、あってもいいんじゃないかなと。で、まあ本当に走れる選手ですし、体も張れる、すごく若くていい選手なんでね、まあ、ジェフのスタイルにも合うと思いますし、まあ、ジェフに限らず、他にもね、絶対欲しいチームいっぱいあると思うんで、まあ、ちょっと注目して見てみるといいかもしれません。二人目、浦和レッズのトーマス・デン選手ですね。まあ去年ね、コロナのシーズンで、まあ今年もコロナのシーズンですが、結構ね、浦和のセンターバックで、まあ注目を浴びた選手ですね。まあ去年は本当に19試合に出場して、なんかスーパーミドルとかも1ゴールですが、上げておりました。かなりね、インパクト残してくれました。まあオーストラリア代表の経歴も持つようなディフェンダーですね。まあ本当にまだ若い選手になりますね。まあ走って身長も高くって本当に身体能力も高い選手で、まあこれからのね、成長も期待できるような選手なんですよ。で、今年は本当にリーグ戦出場まだ
0試合なんですね。まあ現在本当に6月半ば時点なんですが。で、まあカップ戦とかが主なね、機会のメインになっているんですが、まあ浦和レッズじゃなかったにしろ、結構日本での成長とかも期待できる選手ですしね、若い年代でのオーストラリア代表だったりするので、やっぱり試合に出たいっていうね、思いも本人にあるんじゃないかなと。っていうところでね、こちらも完全じゃなくても、まあ本当に J1 のチームからもね、欲しいチームいっぱいあるかと思いますし、まあもしかしたら移籍、少なくともね、シーズンオフとかにはちょっとね、注目株に上がるんじゃないかと。そんな選手ですね。では3人目。大分トリニータの上恵比寿勝則選手ですね。こちらもう J2 を去年ね、一昨年ぐらいから見ていた方はもう知ってるよという選手だと思います。去年までは京都サンガにいました。ただまあ京都サンガでも絶対的なスタメンだったというような選手ではなく、まあ去年もね、15試合の出場。で結構ね、途中出場とかも多かったんですよ。という中での、まあ J1 個人昇格ですね。まあかなりポテンシャルであったりっていうところを期待されての移籍だったんですが、大分もね、結構センターバック若い選手、結構激戦区なので、まあ出場試合は結構限られていると。そんな状況ですね。ただ、15試合ではあるんですけども、やっぱりね、その J2 での実績っていうのはもう折り紙付きということで、まあ柳選手ではないですが、まあ J2 のチームの補強対象に結構上がってもおかしくないかなと。で、まあ今年25歳になったばかり、まあ本人としてはね、試合機会もそうですし、やっぱり結果が欲しいはずなんですね。しっかりとまあ J2 で、またね、結果を残して、大分に戻って、絶対的な地位をっていうところでね、まあ本人もそういうビジョンもね、あっていいのかなと。で、やっぱり試合に出たいっていう思いは絶対強いはずなんでね。で、この選手もやっぱり、ちょっとジェフに合うんじゃないかなと。いうようなところもね、結構プレイスタイルとして見えたりするので、まあこちらも本当にジェフじゃなくても、J2 チーム、来る可能性高いんじゃないかなと、ちょっと思ってる選手ですね。では、本命行きましょう。4人目です。セレッソ大阪、鳥海浩二選手です。はい。まあもう、ジェフサポーター今、歓喜ですね。はい。まあ、セレッソで、なかなかね、試合出れてないんですね、鳥海選手。まあ去年までジェフにいた選手なんですよ。まあ僕らはね、去年のシーズンオフとか、まだ移籍が決まってない中ですね。もう2021年度のキャプテンは、もう鳥海しかいないとか言ってたような選手なんですよ、この選手。で、まあ結構ね、リーグ戦でもベンチに入ることが多かったりとかはするんですが、まああとね、開幕戦前とかに怪我があったんですかね。で、ちょっと出鼻をくじかれたところとかもあるんですけど、まあなかなか試合に出れない状況が続いています。で、ウェビス選手同様ですね、まあ今年26歳っていうところでね、試合に出て結果を残しておきたい年齢ぐらいだと思うんですね。まあ、我々ジェフサポーター本当に J1 挑戦、とっても応援してます、鳥海選手。まあやっぱり、より上のね、ステージでの活躍期待してはいるんですが、やっぱり、まあそれはね、試合に出ててこそっていうところはあるので、まあ本当にレンタルで全然いいんです。もう本当に去年のね、3バックの要でした。トリム選手、ジェフに、ちょっとね、助けてくれと、夏場疲れてくると思うんですよ。本当にトリム選手がいてくれれば、まあサポーターも絶対盛り上がりますし、チームもね、一層引き締まると思うんで、まあ本当に戻ってきてほしいんですが、まあジェフサポートの皆さんはどう思いますかと。そして5人目。まあこちらはちょっとね、J2 来るかっていうところもあるんですが、ちょっとね、これからの動向も気になるというところでこの選手挙げてみたいと思います。塩谷司選手です。はい、本当に突然の、まあアルアイン対談情報が、本当にね、ちょっと前に出たばかりなんですが、まあ、なんか YouTube とかでね、いろいろとプレイの動画とかを見る限り、まだまだ J1 とかからオファーがあってもおかしくない選手ではあると思います。まあ他にもね、普通になんか、本人が海外志向とかがあるのであれば、まあ中国とか韓国とかっていうところもなくはないのかなと。まあもちろん中東でのオファーもありそうですしね。ただまあ本人も結構広島愛があったりするんでね、まあ J1 のチームに行くかなというところもあるんですが、4年間ね、カタールでプレイしていたと。いうところで、まあ、評価もなかなか読めないということでね、J2 もワンチャンあるかなと。ちょっとね、気にしてはみたいところで。まあ、本人はなんか徳島出身ということでね、徳島のスタイルにも合わないことはないかなと、ちょっと入ってみても面白いのかなっていうところで、本当に気になるところですね。で、ジェフとしても、まあ、動けて、ミドルも打てて、まあ、守りも強い、センターバック、欲
欲しいですっていうところでちょっと上げてみました。まあ本当にね、今まで出した5人、まあ誰が来てくれても本当に即戦力ですよっていうところでね、ちょっとまあ絶対誰かしら補強することにはなるんじゃないかなと思うんですねっていうところで、まあまだまだこんな選手いるよというところで動画を締めたいと思います。はい、まあ J1 なかなかね、油の乗っている年齢でなかなか試合に出れてない日本人はもちろん、まあなんか外国人もね、結構センターバックくすぶってる選手いっぱいいるんですね。でまあ若手を見てみると、浦和のね、まあ青森山田の藤原選手とか、まあ J2 もなんか森脇選手であったり、酒井選手とか、J1 経験したような選手がなかなか試合に出れてなかったり、J3 にもね、ベテランから中堅まで生きのいい選手や、まあ J1、J2 でね、実績を持った選手がいっぱいいるんですっていうところでね、まあ本当に、3バックで4人しかいない。本当に補強ポイントなんですね。まあ、ジェフサポーターの皆さんとかね。まあ、この選手が欲しいなってあると思うんで、ぜひね、コメント欄とかに書いていただけたら嬉しいなと。まあなんか、ジェフはね、結構、出戻りとか、なんか、オシム時代の、まあね、選手とかが結構いたりね、なんか戻ってきたりとかもよくあるんで、まあ、ジェフにゆかりのある選手とかもね、戻ってきてくれたらなと思ったりするところなんですが、まあぜひね、おすすめの選手とか、ちょっとこの若手 J2 で武者修行させたいなとかいう選手がいたらね、ぜひコメント欄で書いていただけたら嬉しいです。で、まあこちらのシリーズなんですけども、まあ J2 のサポーターならではのちょっと面白い視点があるんじゃないかっていうところでね、結構何本か連続でね、出していったんですけども、とりあえずシリーズの流れとしては一旦ここで終了ということで、今後はね、まあ僕単体で違う動画を違うシリーズを始められればなとちょっと思っておりますし、まあ今まで本領を発揮していなかった MC、メイン MC のね、方もね、ちょっと動画をいろいろ出せれたらなと模索中なので、まあぜひね、そちらの動画や、まあ本編、いつもね、ジェフを全力で応援しておりますので、そちらの動画の方も見ていただければ嬉しいです。ではまた、他の動画でお会いできたらとても嬉しいです。柏には負けられない。